はい、イゾルです。今日は5月の2日だね。はい。いやー、でもまあこんな感じになりました。まあ、床全部剥ぐる必要と理由はないかなっていう感じです。まあ、やりたいこととすれば、まあ床塚を何本抜いたんだっけ ?1 本死んでたんだよね。なので、まあ、こっちは2本入れようかなって感じです。で、まあ、左のあっち側ね、傾いてることで水平を出してる、あそこだよな、まあ、今、ふすまのレールがこうあって、その左側にある、走ってる大引きなんだけど、この下にね、入れるかどうかっていうのが今すげえ悩んでる。無理やりこう、大引きをこう、ねじってあるんだわ、合わせ切りで。それで水平を出すっていう、結構な横着なのか、ものすごい職人技なのか分かんないけど、そういうことをやってます。で、あとこれは、やっぱりね、床下の湿気っていうのは、水が流れ込んじゃうことなんで、まあこれどうもこうもならんなということで、もうちょい外の排水口の地面をね、まあちょっとここのブロックがどこだけど、これを、土をもうちょいあっち側にやんないとダメだね。だからこの庭石とかをちょっとね、本気で砕かないと、ダメな感じです。だって通風口から水が流れてきてるから、ちょっと無理。絶対無理だよ。まああとあっち側だよね。あそこに仏壇があって、あそこの向こう側にも通風口が1、2で隣に行って3個あるんだけど、あれ外側は波トタンで蓋してあるんだけど、そのトタンの隙間壁にね吹きつけた雨が入ってくるんよ。この間も言ってたけど、だからそれで。まあそれをどうにかするために、波トタン自体をの横をシリコンでバーってこうやって囲っちゃって、もう本当に水が入ってこないようにしないとダメなんで。でそれさえなくなれば、正直ね、ここカラッカラになると思うんだよね。だから多分梅雨が終わった時期とかは多分カラッカラなんだわ。うん。でなんで今この春先ジメジメしてるかって言ったら、積もった雪とかが溶けて、そこ通風口から入ってきてるんよね、おそらく。なので冬支度として、冬に入ったら通風口を塞ぐとかね、そういうことをしなくちゃダメかもね。それか100円とかの USB 扇風機を置いとくとかね。床下点検口を作れたら作りたいんだけど、まあそんなちっちゃい扇風機じゃ、まあ無理でしょう。多分変えるべき床塚とすれば、今この畳があって、あの下にあるめちゃくちゃね、多分ドス黒くて下が白いカビ出てるんだけど、多分あれ湿気吸って黒いんだよね。だから一旦これ地面完璧には乾かせらんないから、まあ午後あそこのブルーシートとゼオライトを入れてどうにかします。